こんにちは。今回はゴースト・オブ・ツシマをやっていきます。じゃあ行ってみます。こっちへ行ってみます。あそこですね、見えてきましたね。この門の中ね。石川先生の道場。ここだ。いさかいがあったか調べてみよう。これは血の跡、新しくはない。なんだろう、血の跡だって。射抜かれた後に矢を抜いておる。こっちも足跡だ。いたものかいられたものか。住居へ逃れられたのやも。こっち出てみようかな。この血痕の跡。あ、こっちだ。こっちね。あ、ここだ。武士にしては質素な庵。あ、動くな。石川先生。石川先生だって。堺の跡取りか。生きておったとは。駒田で待っておりました。向かう途中で賊に襲われてな。その賊を待ち構えていたと。備えあれば憂いなしと言うだろう。志村殿も討ち死にか。良き男だったが。無事です。しかし囚われの身に望みはあるな。実はその件でお力添えを。できぬ。不肖の弟子に出奔されての。手を貸しましょう。しかるのち何とぞご助力を。遅れを取るなよ。他に生き延びた者はおるか。おりませぬ。では猛虎に手向かう者は。残念ながら先生の後ついてきます。他にはござらん。なら探さねばな。二人では救出などおぼつかん。お弟子殿の居場所は。巴の行く先など知れておる。巴。女子か。生まれは。生まれは百姓だが弓は並ぶ者などおらぬ。お主でさえな。最後にお会いしたのは確か10年前。弟子志願だったな。ご記憶とは。門前払いしたやつは忘れぬ。なぜ私ではなく巴を弟子になさった。お主は有望。巴は神道よ。あ、なんか敵が出たね。
着さ。あれ？大将！やった。こやつら酔ったタヌキだな。だが菰田では負けました。目覚めぬ虎ならタヌキにも劣る。巴の足跡だ。来い。中山砦が抜かれた。あの石膏が証拠だ。砦は日吉の近く。次は日吉が狙われるな。争った後が襲われたか調べるんだ。米と泡、これは何かな。手つかずだ。不意を打たれたな。血の跡わずかだが死者はおらぬな。矢筒があります。わしが与えた怪伝の証だ。どうなっておる。巴が矢筒を捨ておくとは。敵から逃れるためか。捕まったか。では今頃。尋問か拷問、あるいはまさか叔父上も同じ目に。恐怖は猛虎の武器。たじろげば奴らの思うつぼぞ。お弟子はいずこにいると。中山だ。砦は近いぞ。わしが菰田におればな。いらっしゃらずばこそ今共に戦える。なぜ負けたかわかるか。けだものには勝てませぬ。それは違うな。この目で見たのです。キューバの道は見るのみにあらず、心を研いで感じるものよ。ここで止まれ。話がある。いかがなされた。この弓は数年前に長尾殿から賜ったものだ。結構な弓です。そうであろうとも。増えての者がかような弓を引くなど考えるだに心が痛む。それほどの品を私に。早とちりをするでない。だがお主の腕次第で貸してやってもよい。戦の前に試しておくか。手前にある灯籠を狙ってみろ。弓貸してもらったのね。で、試し撃ちしてみよう。よし、次は奥の灯籠だ。左だぞ。的が遠ければ矢は落ちると教えたろう。まずまずだ。さらに遠くの的ではどうかの。今度真ん中。どう思った。手に馴染みますな。そうであろう。大事にすることだ。行くぞ。この弓があれば菰田でも。良き弓だが戦を決めるのは人だ、武具ではない。猛虎の武具は火を吹くのですぞ。戦いはこれからよ。中山砦だ。お弟子殿がいればよいが。上からなら備えがよく見えよ。この辺りがよかろう。私が入って門を開けます。あとは共に。せいてはことを仕損じるという言葉があるぞ。ではどうしろと。まあ少し落ち着け。奴らは石膏を探しに兵を出すはずだ。門を開いた刹那に飛び込むぞ。長引けばそれだけ巴殿が危うくなります。心配は無用だ。
戦場をよく見ろ。何か役に立つものはないか。蜂の巣だ。蜂だ。いれば足止めになるやも。針と矢で猛虎を穴だらけにする算段か。樽で痛手を与えられるやも。やる甲斐はあるの。松明を撃ち落とせば火花が飛びましょう。火事を起こせるな。騎兵の数が多い。だが腕前はわしらが勝る。門が開いたら敵を引きつけろ。矢の雨を降らせてやろう。しかるの地に乗り込み巴殿を救う。よし、あとは待つのみ。門が開きます。わしの合図を待て。うわ、出てきた。あれ倒すのね。今だ、奴らをメイドへ送ってやれ。あ、全部やった。やったね。全部やったね。まだいる。まだかな。まずだな。まず。中にも敵が。すぐに消す。そして巴だ。じゃあ降りてみよう。こっちね。やった。やったね。
弓探してけよ。ないないね。あ、危ない、あそこで撃たれる。やったみたい。どうしよう、どうしよう。回復しなきゃ。どうしよう。フィルリアコルペ、気を去った。どうしよう。あ、危ない。やられちゃう。やったかな。あとどこ、どこにいるのかな。石川先生がいる。まだいるのかな、どこへ敵が。ちょっと下降りてみよう。あ、いたいた。縛られ矢の的にされたか。巴は、待て、これは巴のもの。あたりを調べろ。こっち行ってみよう。もうこの矢ではない。これは巴の矢だ。確かですか。鹿の角の矢はずはわしが教えた。海わしの矢羽根もな。弓を奪われたのでしょうか。それにしては狙いが正確。もうこの兵なんぞにできぬ芸当だ。巴に弓を使わせたのか。こっち入ってみようかな。誰かが住んでおったようだ。女子の衣服。巴のものだ。釈放されていたのか。なぜだ。ん、あとこっちへ探してみよう。え、なんかある、ここに。
どっから入ったかな。どっから、あ、ここだ、入るところ。あ、ここに何かある。巻物、猛虎の言葉で弓について書かれている。あなたの名もここに。わしの教えを猛虎に売ったということか。聞こえたか。島の者です。あとどこかな。何かこっちに何かある。寒い。女を探しておる。弓取りだ。俺と同じ檻にいた女です。でも奴は解放され、弓を受け取ると女房を殺しやがった。他の奴らも。あのムクロ、己の腕を敵に売り込み寝返りおったか。頼む、いてえよ、死にたくない。長いは無用。いや、残念。長いはできない。殺しておれば。なんと。自由を得るため、巴は敵についたのだ。なぜそのような。先生。わしが追い詰めたのだ。追い詰めた。ご説明を。先生。お答えください。わしを襲ったのは賊ではない、巴だ。なぜ。武士の本懐を理解しておらぬからだ。あなたのせいで寝返ったのでは。己に何がわかる。本意をお聞かせください。わしの休日を猛虎に奪われるわけにはいかぬ。ならば止めねば。お主の助太刀はいらぬ。いや、いるはずです。勝利は人がもたらすもの、武具にあらず。お主も立派に育ったな。巴を仕留めるぞ、わしのやり方でな。そして叔父上の救出にお力添えを。まあ、約束しよう。手はずを整えておく。時が来たら道場に来い。我らだけでは勝てません。もっと味方を集めれば。生きておるかは分からんが、足立政子殿を探せ。対馬随一の女武芸者だ。今回はここまでとします。ご視聴ありがとうございました。